こんにちは、大家電プラスの堀です。早速本日もプロダクトを紹介していきたいと思います。今日紹介するのはこちら、アート作品箱庭です。こちらは自分の顔を持ったアバターがバーチャル世界を冒険できるというデジタルアート作品になっております。まずこちらの黒く大きいハンドで自分の顔を 3D スキャンします。すると読み込んだ自分の顔を持ったアバターがこちらのバーチャル空間に現れます。こちらの小さいモニターではバーチャル空間全体の様子が映し出されておりまして、こちらの大きいモニターでは自分のアバター周辺の様子を確認することができます。さらにですね、こちらのコントローラーを使うことによって自分のアバターを操作することができるようになっております。キャラクターがですね、可愛く動いてくれたりとか、世界全体が揺れたりだとか、いろんなアクションがありますので、ぜひ皆様に実際に触って楽しんでいただきたい作品になっております。はい、こちらの箱庭の魅力はズバリ遊び心です。先ほど紹介したこちらのコントローラーなんですが、ファミコンのコントローラーになっておりまして、こちらのスピーカーなんですけど、カセットテープを再生するプレイヤーでして、すごく旧式のものなんですよね。こんな最先端の 3D スキャンとかバーチャル空間とか、そんなものを搭載した最先端のテクノロジーと旧式のものを組み合わせるっていう遊び心も楽しんでいただけるポイントになっております。はい、僕みたいな若い方もですね、ファミコンとかこういうカセットテープとかレトロなものに対する憧れをどうしても感じてしまいますし、実際にこういうものを使ってた直撃世代の方も懐かしんでいただけるので、様々な世代の方から楽しんでいただけるような作品になっております。箱庭を作っているのはデイジーさんという会社でして、こういったアート作品だったりとかゲームを制作している会社になります。アーティストの稲垣さんっていう方が中心となって立ち上げた会社でして、日本だけじゃなく海外の展示会でも展示しております。はい、僕もたまにですね、美術館遊びに行くんですけども、遊びにというか見に行くんですけども、やっぱりアート作品っていうのは実際に実物を確認して味わっていただくようなものだと思いますんで、ぜひね、気になった方は今展示してますんで見に来てください。はい、ということで本日はアート作品箱庭を紹介してきました。こちらはデイジーさんの方から直接購入することもできるようになっておりまして、お値段は450万円と非常にリーズナブルになっております。現在こちらの箱庭はですね、店舗の一番入り口にドカーンと置いてありまして、すごくインパクトのある作品になってますので、何度も言いますけど店頭で見ていただきたいなっていうふうに思っております。以上です。ありがとうございました。